はーい、大好きです。マリオパーティースーパーサーズ、やっていきたいと思います。やっと着いた。ここがピーチのバースデーケーキで、おー、どうだ？すげー！ピーチのバースデーケーキや。この巨大なバースデーケーキは、その昔、ろうそくも大きい、あの時火をつけるのに苦労したよ。あ、今回は何のお祝いが気になる？決まってるでしょ。新しいスーパーサーズ誕生今なんだよ。誰か A ボタン連打してんな。よろしくねー。おー、みんなやる気だね。といったところで、僕、準備が先に、この後、ヒロピよろしく。わかりましたー。ここからはこのヒロピをかじぎらせていただきますね。ところで皆さん、このマップ初めてですか？それではまず順番を決めましょう。ここやったー、勝ちました。10番1番マリオさんです。2番デイジーさん、3番ルイージさんです。4番ヨッシーさんです。どう、来週が決まったところで皆さんに公演をプレゼントいたします。さて、目指すスターはどこでしょうか？ふふー、やはは、それではいよいよスタートです。皆さん、友情を皆さん頑張ってくださいね。はい、ということでやっていきましょう。お疲れ様でした、キノピオ。説明ありがとうね。さあ、まずは俺が一番手、久しぶりのマリオパーティー打ち込んでいこうかなというふうに考えてますんでね。当たり、ハプニングマスというのに座りましたね。イチゴ飾りますか？え、じゃあ賞を飾ろうか。はい、マイナス5点で賞を飾るわ。これ先に飾ったら有利ですからね。元気なイチゴやね。このイチゴはここに止まったプレイヤーのコインを奪い取れます。わかりました。じゃあここに他の人間止まってくださいね。デイジーとかが3か4引けばコイン奪えるってことですからね。ただ4やったから弱いな。さっき行かれたらまずそう、さっき行かれたらまずいのよこれ。また仕掛けられちゃうからさ。ほら、仕掛けられたよ。やめて、押しとこ、やめて、ええー、とかにしようかな。仕掛けられた、負けないぞ。あれ、ヨッシーも困ってますからね。今回の参加者の方がナイフさん、デンデムさん、ヨータイムさんですね。よろしくお願いしますね。15単制のミニゲーム説明なしなってますんでね。ラキマスさんおめでとうやな。熱い。ダブルサイコロとか取られたらまずいよ。うわー、いいな。ヨータイムさんです。1番、うわー、いいな。ラッキーマス2人ともやん。何当ててくる？ねねこい。なんで言うてんな。頑張ろうぜ。4対4でミニゲーム。ゼンマイウェイボーか。ゼンマイウェイボーかよ。いきなり連打はしんどいよ。まだ始まったとこやで。やばいやばい、始まるぞ。おお、うけーうけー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 さあ、伸びろ伸びろ、赤やからね俺。伸びろよ、吸い足吸い足伸ばせ、伸びろ吸い足、よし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 、オッケー、54点きた。マリオ 50m 走ってきたの。はい、ナイスー。いや、ほんま、たたたたたって感じ。でも必死に AB 同時連打ですからね。やったー。必死やからもう、もう勝ちに行ってますんだよ俺。マリオさん、よっしゃ。でここは3か4当てたら取られちゃうから10ぐらい当てたいね。おお、15だった。やった。あー、行き過ぎか。クソヘッポコマスじゃねえか。うわー、最悪。じゃあ9でよかったんか。行き過ぎてもうた。さっき仕掛けたもん勝ちやもんな、こんな。うわーっと、ヘッポコマス7割。ただ隠しブロックチャンスあるからね。ノット。ルイジタイム。さあ、ここはキノコ使っていけば、
どうか？使ったら確かに罠はかわしやすくなるね。そのままサイコロ引いたらマリオかデイジーの罠に引っかかるから使ってもいいんじゃない？電流さん使わはったな。プラス5ですからね、キノコ使えば。11番、これは罠仕掛けれるんじゃない？あ、1個手前か。あ、1個手前じゃ仕掛けれるやん。さあ、ここは5枚いったな。おめでとう。これでまあ各自罠仕掛けたからヨッシーが結構きつそうやな。ヨータイムさんがどうしても引っかかるな、これ。何引いても危ないっていう。3番、おっしゃ。ごめんね、言うとこ。ごめんね、もらっとくわ。さあ、これでかぶりついて。結構取った、9枚。9枚はでかいな。はい、ナイス。パックもう一回仕事してくれへんかったね。一回限定やったわ。ヨータイムさん、ちょっと発狂してるな。怒ってさ、フラフラザレコード。さあ、これは、反対にね、スティックが反対に動くってやつやから。ほい、左に移動したら右に行くのよ。ほい。あー、取られた。俺どこ？あ、取れたか？よし。ポーン、ポーン、ポーン、こっちか。よいしょ。あー、取れねえ、取れねえ。あ、取れた。あれ譲るわ。譲ることも大事な、時計には。はい、せーの、ワン、ツー、赤が全然取れへん。俺どこや、いけ。どうだどうだ、11点取ってる俺、知らん間に。全然分からへんからね、自分が取れてるか取れてないかが。判定が。もう必死に集めてましたね。よっしゃー、ありがとう、いうとこ。さあ、ターン3行きましょうか。ここは2とか当てても強いかもね。2、6はラッキーマスまでいけんじゃん。ラッキーマス、よーし、おいしい。なんかアイテムくれ、キノコ。よっしゃー、やったー。おいしいおいしいおいしい。デイジータイム。さあ、ここ3か4引いたら大打撃ですよ。5はクソヘポクマスですね。隠しブロッククリアリング済みなんで。さあ、デンデンメさん、ここ10とか当てたらもう終わりやで。スタースルーやで。やばいぞこれ。デンデンメさん、次のミニゲーム勝たないと。あ、でもラッキーマスか。じゃあ大丈夫や、コインもらえるもんね。ここでコインもらって、ほら、これでもスター買う権限ゲットやから、これは運がいいね。さあ、ヨータイムさん、立ち遅れ立ち遅れ。ここでもし3か4引いたらもうブチギレ案件。6、助かっていく。これよかったな。で、3位判定やからいいの来るからね。うわー、すごい、おめでとう。さあ、ミニゲーム行きましょう。4対4でミニゲーム。雪玉ゴロゴロ行く。ハッスルバッティング、これ結構難しいからね。バッティング打つってやつですわ、要するに。行きましょう。せーの、ポン。せーの、ポン。ワッツー、スリー。せーの、ポン。ワッツー、スリー。ワッツー、スリー。ワンツー、スリー。ワッツー、スリー。ワンツー、スリー。せーの、あ、これジャイロボールか。せーの、ポイ。ワッツー、スリー。ワッツー、スリー。ワンツー、スリー。ワッツー、スリー。やばいやばい。空振り多すぎ。せーの、ワンツー、スリー。せーの。スローボール。スローボール。やべ、外した。スローボール外したらもったいないな。はい。せーの。ジャイロボール。今のは当たらへんの。マリオちゃんとして。うわー、みんなうまっ。俺一番かんやん。ヨータイムさん、ここで火吹いたか。みんなうまいね、ハッスルバッティング。最下位取ってもうた、普通に。悔しい。さあ、ですが、まあ、スターへのコインは足りてますんでね。ここは、キノコを使う案でいいかな。温存でいくわ。えい !9 番、よっしゃ、生で9番でかい。普通に運がいいっていう。あ、でもこれ、ハプニングマス2だったら最悪やで。買い物ボーナスとかも取れへんくなるから。ハプニングマスだけはやめてな。ありがとう！
ありがとう、ありがとう。ハプニングマス行くなよ。あっぶねー、うわ、あっぶない。あれ、下滑り降りたら終わりやからな。買い物ボーナスできなくなっちゃうから。9番、9番、あ、やばい、あ、やっちゃった、やってもうた。いやー、コインが足りない、資格がない、失格。いやー、大打撃やな、これはさすがに。やっちゃったな。2番、さあ、ヘッポコクソマス生座り、隠しブロック判定はどうか。うわー、うえなあ、ほら、お疲れ、入った、お疲れ、入った。んーな、すごいね、4ターン目でそれ決めてくんねや。マジか。あ、めっちゃ運いいな。いや、これでかいで、ここ、いや、でかすぎ、それ。いや、すごいわ。いや、やばいな、デンデムシさん、いきなりスター2つとかなるもんな。クッパ大爆発は運ゲーやな、ヨータイムさん、さすがに。青はなっちゃったな。誰からでしょうか。ヨッシーから。初手爆発か。初手爆発ならず。いや、このミニゲーム一番困るもんな。さあ、当たるかどうか。1個だけ外れのはずやから、まあ逆に言えば4分の3でセーフやから、ルイージセーフ。アウトかんかい。助かったな。わあ、いったな。さあ、こっからやね、巻き直して、じゃあ紫で行ってみようかな。紫押してみよう。いけ、セーフ、 OK。 さあ、これは大丈夫やろ。どっちか爆発するはず。デイジーかヨッシーが爆発する確率が高い。いけ、おお、ってことはヨッシー2分の1。さあ、ヨータイムさん、白を選んだ。爆発だ、ズバーン。さあ、ここまあ俺は緑いきますかね、素直に。大丈夫なんじゃないかなと思ったところ、オッケー。さあ、デイジー2分の1で爆発、どうか。黄色、色、アウトー。ためにためてアウトでしたね、ズバーン。オッケー、久しぶりに勝ったな、このゲーム。まあそりゃそうか、クッパー大爆発はなかなか当たれへんもんな。よーし、ナイス、やったー。1位浮上、まあ、1位浮上やけど、まあどうせルイージが次のターン買うからね。ターン5、まあ、ここはアイテムなしでいこうか。アイテムなしで普通にそのまま走ろう。で、ワープブロックとか。で、ワープブロックかと意味ないか。もうみんなおるからな。今、ワープの価値が非常に下がってるんで、まあ、シンプルに走った方がいいかな。走ろ。ダブルサイコロで走るわ。はい。ダブルサイコロ獲得しといて。で、こっからやね。ここで10枚持ってかれるから。10枚無償で持ってかれるっていう。 OK。 まあこれいきますか。さあ、クッパへの道行くかどうか、どっちがいいんやろな。クッパ行ったらさすがにコイン取られるか嫌か。下の OK、 下行こうぜ。下ルート行っといて、何マスかやな。お、ハプニングマス、ハプニングマス美味しいな。これは仕掛けとこう。仕掛けます。誰かが座る可能性あるからね。先に関取合戦で行こう。よろしく。さあ、デイジーは立ち遅れたという形になったからね。1番ラッキーマスか。ヘッポコマス生座り、一旦スキップという形になります。さあ、ルイージーだ、泣いて思った。なんか励ましたいところやけどな。3番、さあ、これでデンデン虫さん2枚目。すげえな、ほんまに。隠しブロックでスター引き当てるって相当すごいよ。どうやって逆転しよう。
難しいな。ヘッポクマス、さようタイムさん、どうか。10番、これはすごい、ものすごい勢いや。さあ、これでヨータイムさんがスターを獲得となります。ハプニングマス超えれるか、超えれるか、7あれば。7、超えれるよ。おお、同じとこやな、俺とな。あそこのハプニングが踏んじゃいけないんだね。ボーナスミニゲーム4対4、来い。えー、1対3、やばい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 、なんかすごいよ、来い、俺勝てるやつ、来い。ジュラシックパック集めて来い。レトリバー、これ何やったっけ、運転するやつ。あ、運転するやつや。あ、じゃあこれ俺有利なんじゃん。これ運転するだけやろ。待って、運転して来いやつ。風呂敷だけは取りたい。風呂敷、風呂敷、風呂敷、オッケー。風呂敷さえ取れればもう別にええわ。ちっちゃいの一応取れて、風呂敷やばい。あい、もう引っ張れ引っ張れ、やばい、取られる。よしよしよし、取らさない戦法でいこう。取らさずに俺だけ風呂敷取るっていう。風呂敷、あー、やばい、うわー、痛めだ、制御できません。でも風呂敷取らすな、風呂敷取らすな。オッケーオッケーオッケー、18の5出た。めっちゃ強い、これボーナスやからね。しかもこれ2倍やで。風呂敷取らさない戦法いったな、やったなんで言うてるやん。マリオタイム。さあ、ここは加速してた方がいいんかな。あー、まあクッパマスが早めに座りたいからな。スリックは生身で5とかでクッパマスになりたい。2、やばい、何、あ、レッドボーナス、よっしゃ、レッドボーナスでかい。これレッドボーナスめちゃめちゃ熱いね、誰も踏んでないから。8番、これはラッキーマスもあるわ。これはデイジー一気にまくるな。ワーププラスラッキーか、ぴったりプラスラッキーか、ぴったりプラスラッキーだな。素晴らしい。さらに、しかも4位判定やから20枚とかあるからな、コインが。15コイン、すごい。ルイジタイム。さあ、ここで、あの、2とか引いたら芸人魂ですが、3。あ、そう、それ3、3、それ、それ、それ、芸人魂。俺がやってるのはそれ。3やったわ。これ一番あかんねん。買い物できひんから。でんでん虫さんもアイテムない状態で矢に放たれたからさ。一番あかん。芸人魂や。ねね。さあ、これはマップスを開いたな。ぴったりかワープか。まあワープは強いからね。ダブさんいったか。さらにワクワク抽選ガムついてるからね。4番、4番残しでフラワーくじ外れろとか下行きたいんやな。さあどうだ、上ルート行っても別にコインは足りてるもんな。上ルート当たった。ってことは上やからレッドボーナスか。上結構強いもんな今の盤面。あ、レッドボーナスね、よかったよかった。レッド踏まれたら嫌やったからね。さあ、これ1対3か2対2。1対3のミニゲーム、なんかジュラシックパックン来い。ない、何、照らしてさしないと、これ無理無理無理、これ勝ったことない、一人で絶対無理や、これどうやって勝つねんこんなん。あ、でもルイージの、そう、3つ照らされたら負けやからね。ルイージのやつはさえかわせればいいから。ふ、潜れ、危ない危ない危ない、よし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 、あー、やばいやばいやばい、終わった、もうなんやねんこれほんまに。一人側絶対勝たれへんこんなん。あ、ブクブクすんのやめてくれ、もう泡で割れんねん。あー、やられた、悔しい。ターン7ですね。ね、マリオタイム。さ、マリオタイム、ここはまあもう普通にクッパマス狙いたいね。3とか10、結構いったな。どこまで行く、デイジーの罠まで行くんじゃないこれ。あ、集団ボーナスか、やった、これデイジーの罠食らうな。
オッケー、でもハプニングボーナス取れるから全然食らってもええよ。食らってでもハプニングボーナス取った方がいいよ。これ何コイン？ 6 コイン、よし6コインって美味しい。いやー、いらんいらん、そこ席開けて。さあ生ザイコロ10番。いや結構なんかナイフさんがここに来てまくってきたな、一気に展開向いてきたな、流れが。マリオパーティーって流れやもんね、やっぱね。さあ種選んでくれ。さあいかがいたします？何が出るかな。きたー、10番やもんな。だから相当走れるで、これ相当走る、相当走る。いいなー、マジかよ。クッパマスボーナス取られたわ。やばい、これクッパ革命とかかけられたら最悪やぞ。やめて、クッパミニゲームで勘弁して。いやー、やばいやばいやばい、全員の場所が入れ替わる。いや俺別にそんな支障ないけど、つうかもう全員同じとこおるやろこれ。どこ、あ、集体ボーナスもらえるわ。はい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 、おわなんやこれ。あ、デイジーよかったやん、デイジースターに近くなったで。デイジーすげえ運いいな。ルイージもなんならめっちゃこれスター近いもんな。俺がやばいな、これやばいやばいやばい、仕掛けられ、あ、でも仕掛けるコインがあんまないぞ。ショーを飾るんちゃう、台飾ったらコインなくなるからね。ショーやな。いや今のクッパシャッフル結構刺さったな。まあ、俺も周回ボーナスでコイン稼げるとはいえ、ちょっと急がないとまずいな。キノコとかで。さようタイムさん。3番。3番。ケーキ空いてるな、あそこ。頑張ってるね。10コインだよ。おめでとう。しかも仕掛けるつもりやな、これ。うわー、これ仕掛けるわ。笑ったらクスクスクソラ。すごい素直な方やね、ヨータイムさん。仕掛けるぞーっていうのを教えてくれてるよ。うわー、すごい。これスター取られるからな。絶対踏んだあかんもんな。踏んだ瞬間終わるっていう。俺はでもキノコ使えば確定避けれる圏内やから大丈夫。4対4。発掘バスラ、これあれやな、絵描くやつやで。絵描こう。来た、絵描いていくね、こうやって掘っていくって。こうスティック操作が求められるっていう。ちょっとずれた。ふっ、どうやらな、これ結構得意やねんけどな、俺。いいよ、はいはい、直角にね曲がってあげるみたいな。口ギザギザやから、まあまあの得点出るで、これ割と綺麗、割と綺麗。うわ、デイジーもうまい。あ、俺めっちゃいいわ。その下の顎に注目してください。これ左下の顎、あそこの得点がめっちゃいい。なんであかんねん、どっか俺間違えてる。1点差で負けた。うわー、いいなーデイジー。いや、これはやられたな。勝ったと思ってんけどな、ギリギリあかんかった。デイジーやばい、流れ来てるわ。なんで言うてんな。ヨッシーのやつ一番ガタガタやったもん。これはキノコ使おう。じゃないと危ないよな。ヨッシーに噛まれたら終わるから、キノコ使えば絶対避けれるから。キノコ使います。これでプラス5保証で、7番。7。で、これで周回ボーナス獲得しつつ、とりあえずもうヨッシーより先に走って罠仕掛けたいけどな。罠の席がないねんな。ほら、どこも席が埋まってるっていう。おー、よっしゃ、来い、スター来い、スター来い。さあ、行きますよ、皆さん。オープン、なーんでやねんと、7枚さあ、デイジーはここであれがね、クッパにケーキ食べさされる感さるからね。呪いサイコロもらえるんやったら美味しいけど。あ、チャンスマス狙ってるわ、これ。マジか、チャンスマス？自信あんのかな、目押し。あ、ここのチャンスマスはありやな。
あ、よかったら売ってもらえる？あ、いいな。そんなのめっちゃいいやん。何枚？ 20 枚で呪いサイコロゲットやろ。おいしい、ほら使っちゃうぞ。いいな。ショップでは3個で売ってる。でもいいよ、それでも嬉しいわ。チャンスマスいったね。さあ、スターの交換か。どないなる。まあ、スター1個がほんま勝負の行方なんでね。誰か取られたら大板でやな。チャンスタイム。お、早っ。なんで知ってんのそれを。デイジー選ぶつもりやな。よし。やばいやばいやばい、やめろ、ルイージにしとけ。あー、なんで。危な、助かった。ルイージターン。いやいやいや、危ね。チャンスマスやばいな。9番、うわ、これでやばいって。ルイージ3枚やって、やばいやばいやばい。止めろ止めろ暴走。どうする。いや、すごい、3枚はすごいわ。かなわない数になっちゃうよ。さあ、ヨータイムさんどう動く。3番、レッドボーナス並び替えできたか。やるな。あ、まあ、レッドボーナス、まあこれでタイですね。1対3。さあ、ゴールデンゴールか、ウェーブウェーブウェーブか。危険なドゲコンボは確か3人が絶対勝つねんな、これ。これ確か負けようがないねん、これ。かわす。いや、このメンバーレベルやとね、負けようがないんすよね、結局。みんな上手いからさ。ほら、もうあかんってなってるやん。ほい、かわしてくる。はい、おやるな。おお、なかなかやるな。今のフェイント結構効いたな。大丈夫やね。はい、オッケー。まあ、これはね、さすがに、一人側がね、もう、倒せへんから。オッケー。さあ、ここから俺の動き。アイテム使って早く行った方が良さそうやな。これ、早く行かんとまずいもんな。もうちょっとルイージの罠も多すぎるし、仕掛けるわ。ダブルサイコロで。まあ、その後に呪いサイコロかけられたら嫌やけど、急がないとまずいんでね。8、53、 OK。 とにかく急ごう。一気に駆け抜けて OK。 ゲーティングメンバーいきます。2に並びかけていく。ありがとうありがとうありがとう。さあ、ヘッポコマスの生座りですね。いけー5枚。さあ、これ呪いサイコロあれやな、デンデムシさんにかけるんちゃう。もう一回ハプニングは踏ませるんじゃない。呪いサイコロルイージにかけるのが一番いいと思うで。あ、かけへんねや。7番。さあ、これさあ獲得。さあ、デイジーもここですごい勢いで泳げてくる。すごい勢いで泳げてくる。おめでとう。さあ、デンデムシさんの暴走止めれるかどうかやな、これ。さあ、決闘はされていくが、決闘はまだなんでね。ラスト5ターンからないと決闘はないんで。3か ?3 いったら芸人魂1。まあ、これは、7コインに勘弁して。ダブルサイコロ。まずいまずいまずい。さあ、ヨータイムさん、何か暴走仕掛けろ。そこ罠だらけやから気ぃつけや、ヨッシーの方。ヨータイムさん、ここちょっと高い数字出さんと。そうやね、もう立ち往生してる場合ちゃうもんね。一旦様子見って感じやな。4対4でミニゲーム。拾ったお手紙か。スロットルレーサー、これ面白いよな。枠順の発表。3、2、1、カット。さあ、しました、まず先行争いです。ふっ、左右からまずはマリオが抜け出していくから、左右からマリオが抜け出していく。さあ、外に持ち出して、フリをどうか、フリをどうか。
バーバーの3部どころを通っていますマリオです。さあここからどうだ、大外に分回して、さあ高低差 200m の坂を向かいます。高低差 200m の坂、難所クリア、五輪 OK。 なかなか難所でしたが、ま、他の人間の足を見ながら合わせてって感じだね。確実にこけないような立ち回り。よし、いいよ。さあターン10いきましょう。でアイテムがないのでそのままサイコロ、いや5番。あ大丈夫か、ハプリングマスやめて。あぶねー、セーフ。ハプリングマスだけはほんまあかんからね。下滑らされたらもうアイテムもなくて、もうターン終了と一緒やからさ、それだけはあかんから。1番、一旦ターンスキップですね。ルイージターン。さあルイージはここはどうか、生サイコロ2出せ、2出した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 。さあこれにより生滑りもう一度という形。まあでもこれスター買いに行けるもんな、周回ボーナスがあるから。ルイージのボスを止めろ。10番、これはすごいわ、これでかすぎ、いやでっか。ヨータイムさんいいポジション取ったな。4対4でええよ、4対4いこう。何いきます、フリボー捕獲大作戦、捕まえるやつですね。さあ来い、集まる金、じゃあよっしゃ金取った、よし勝ったよこれ、勝ったよこれ。もう勝ったでしょこれ。これ絶対勝ったで。なんか2匹来たからね、金が。はい、3点分ありますから、いった。さらにもう一回金提出するっていう、さらにおまけついてるからね。はい、おまけついていって、おっしゃー、これすごいわ。金2匹はもうね、全部取っちゃってますから、2匹しかおらん金を全部取ったから。しかもボーナスミニゲームっていう、ずるい、ありがとうな。それずるかったな今のは、確かにちょうど寄ってきたんや。あ、ラスト5体イベントありますわ。ここでなんかもらえんねんな、金の土管かなんかな。さあこれは、あでも並んでる並んでる、お、どっちや、3枚差やぞ、どっちやもらえんの。ヨッシーが勝つ、3番手のヨッシーが選ばれた。さあなんでってなってる、なんでってなってる。10個へなんでからのおめでとうもらった、なんでもらったな。10コインはおもろすぎやろ。ほらヨータイムさん困ってるやん、10コインやから。いやそれはおもろいわ。マリオタイム。さあこっからはワープブロックとかかな、1番か。他の人間の動きも見たいしな、ここワープ買っとった方がいいかな。トリプルサイコロも発売すんねんけど、ワープは持っとくわとりあえず。オッケー。ただこう1やったのが痛いな、ここでね立ち往生ですから結局。レイジタイム。さあ呪いサイコロを吹っかける可能性あるな、ルイージに。これ早めにデンデン虫さんの暴走止めないと俺らもう勝ちなくなるからね。4枚とかなったらもうだって太刀打ちできんよ。1番、ここはまあラッキーマスで様子見やな。20コインすごい。さあルイージタイム。ここでだからクッパマス引いてスター取られるとかじゃないとあかんもんな。かダブルサイコロスカタンでヨッシーに取られるとかもあんのか。じゃあルイージちょっと怖いなこれ、使うよな。ヨッシーの多分パックンがちらついてんな、デネムさん。9番、あ、さあこれでヨッシーを超えたな。12番までいったね。周回ボーナスでかなりいったな。で奥の方の罠はルイージの罠やから自分の罠やもんな、ここの辺はもうルイージの縄張りやからね。さあヨータイムさん、ここはアイテム使わなあかんね。
ここでもし1とか出したら俺にワープされちゃうからね。さあ6番エンド、9番、15番いきましたね。さあこれで2枚並びかけた。ヨータイムさんすごい勢い、てかみんな勢いがすごいね。誰が勝つか分からへんな。デンデムさんがちょっと優勢やけど、まだ分からへんぞ。さあこれどこまで行く。お、すごい勢い。ワープかトリサイ、トリサイも強いぞこの場面。まあチャンスマスもあるからぴったりもあるか。ワープトリサイぴったり、どれ行く。トリサイ行ったか。え、トリサイ強いから俺もトリサイにした方が良かった説まであるもんな。さあこれでワクワク抽選会、これでヨッシーが上行ってくれたら嬉しいかな。ワープの価値が上がるな。上行ってくれ、上行ってくれたら俺そこでヨッシーと変わりたいわ。当たれ当たれ、外れたか。下行かれたら俺ワープして危ないもんな。はい、ヘッポコマス、次のターンマジ動き難しいな。ワープ使うべきか使わないべきか。あ、使わないべきか。あ、くれくれデンジャラスや、勝ち筋見えたな。使わないべきやな。行きましょう、スタート。ほい、さあこれはもう一回押したらアウトやね。当たり来い、当たった当たった当たった、当たり引いた。これでかい。ルイージでもシンクロしてんな。ルイージより内通らなあかんな。オッケー、やっぱルイージ扱かってたな。内内勝負になったから。オッケー、今な完全に扱議論成立。ヨータイムさん、ヨータイムさん道間違えてる。どこ行くねん。帰ってきたな。押してもうてあかんわってなって帰ろうってなったんや。もういいわ俺帰るしみたいな。よーし、さあこっからやな。こっから俺はクッパを引きたいね。ワープ使わずにクッパ引こう。で上ルート行けばいいよこれ。上ルート行けばスター間に合うから。マリオタイム。これ多分デイジーの位置がどうか。まあルイージかデイジーと変われたらいいけど、ヨッシーと変わったら終わりやもんな。ヨッシーと変わったら終わるから上やな。上ルート行って、あのクッパマスでかい数字出ろ。一旦スキップか。ここでスキップきついよな。もう間に合わへんぞ。やべえ、呪いサイコロかけろ。ルイージ呪いサイコロかけたらどうや。デンデムさん止めない、やばい。あ、止めへんねや。5番決闘か、決闘だ。うわー、これやばい。60枚掛けされちゃう。やばい、決闘や。これまずいまずいまずい。50枚全部取り捨てくるつもりや、これ。うわー、きたー。なんやろ種目、何枚いく。50いくか。勝負やな、勝負しすぎる、あまりにも。いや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 、100枚かけてっていうね。怖い。何や、あのあれだけやめてほしい。ぐるぐる回転の音だけやめてほしいな。なんか中へ来い、中へ。うわー、これか。これ俺あんま得意ちゃうぞ。ほいほい、はい、ビリビリかわそう、かわしていく。で加速版、ほい。しばらく電気来おへんもんな。電気来た、ビリキューかわして、でここから電気来るよ。かわしていく、ほっ、電気来るよ電気来るよ。かわしていく、いや食らった、でもアイテム食らった。ふっ、どうだ、直線の足比べになりそう。ふっ、どうだ、足比べ、どちらー、やー、同着。同着、やば、初めてやで。ルイジタイム、やばすぎやろ。
さあこれは自分のやつやね。嬉しそうにコイン渡してきましたよって。よかったね。ああそういうことできるのか。交換したんや。さあ大きな一緒に交換。さあヨータイムさんどうする。チャンスは世代か。8番。さあこれはあ、ヘッポコマスか。ただまあトリプルサイコロあるからもう一回スター変えそうやもんな。ミニゲーム1対3でミニゲームですね。いやーヨータイムさんこれはやった言うてるやん。もうこれだって3人が勝ち筋ないもんな。勝たれへんのこれ。どうやったらこれ。ああ嘘やん。 B 連打を A 連打と間違えたんじゃない。初めてやここであの負けてやん。見たんこんなまだ始まってないやん。やった言うてるやん。さあラスト3ターン。俺はここワープするとヨッシーと変わったら負けちゃうんで、デイジーと変わったらあかんしな。ルイージピンポイント狙いになっちゃうから、これはもう俺上走るよそのまま。でクッパ引こうか。クッパ引いたら攻め次第でもう一回スターいけるし、クッパ引きたい。2分の1でクッパやったはずやから、ここマジ当てるわ。右で当たれ。ここ当てたいところ。当たった。おっしゃ、こっち行きたかったんよ。OK、しかもラッキーマス。あの、なんかキノコください、キノコ。キノコ一つちょうだい。やったー、よしよし、キノコ来た。でかい。これスターまで走れるぞ、頑張れば。ただデイジーに呪いサイコロかけられる可能性あるからな。そう、かけてくるやんな。ルイージにかけたか。朝やん、ルイージにかけた方がいいな、ここ。確かにルイージ止めなあかんもん。これルイージが4枚目いったら負けるもんな。絶対に止めなあかん。7番。さあここはさすがに4分の1ですから、上ルートはいけないでしょうね。あ、下ルートの方がチャンスマスあったっけ。さあ決まったみたい。何が出るかな。すごっ、連続で引いたな。え、これはすごいぞ。え、あわや、もうちょっとで決闘やからね。もう一回決闘になるとこやった。え最後の隠しブロック。嘘やん。あ、コインか。5万。やこう考えたらルイージの隠しブロック幸運すぎやろ普通に。2。あー、ラッキーマスや。むしろ逆にチャンスやんこれ。7コインに勘弁してくれ。キノコ、あー、キノコ与えたらもうあかんやん、あかんやん。あ、ワープしよう、ワープしよう。ワープしてもあかんのか。俺と変わってもどうせ行かれるやんけ。あかん、ダメだ、よし止めろ。あかん、これまずいぞ。ヨータイムさん、あの決闘申し込め。ヨータイムさん、あのルイージと同じマスまで走って、決闘申し込んできてくれ。あ、1、これまずい。あ、やばい、あー、ルイージに食われるぞ、ルイージに食われる。やめろよ、危ない危ない危ない。ちっちゃい方か、でっかい方に食われたら終わりやで。ルイージがもうほら、あそこヨッシーさん危ないよ。ヨータイムさんかなり危ない位置におる。これニアピンぴったり。さあこれは最初に打つ人が不利と言われている。不利をずれた。なんでやねん。あれ直接いけるかな。まあ、6ぐらいいっていいかな。6ぐらいいってちょっと斜めで、こんなもんでどうかな。うやん、ずれたずれた、やばい。これずれたらやばい。今の見てカンニングされちゃう。
もっと左やったかな、坂の感じからして。それやと俺と同じダーボーになるよ。いける？うまっ！何がホールインワンじゃん。いや、うまいな。よく見てたんやな、俺が打ってるの。あとはもう真似するだけやもんな。7、6やね。そう、6でいかない。ただちょっと向きが悪いね、どうしても。今のナユさんがパーフェクトやったな。お、いいとこ、うまい。いやー、今のでわかんねえ。わからんもんやな。へえ、ナユさんがほんまにパーフェクトやったね。綺麗にホールインワン。確かに俺はもう一回打っていいよって言われてもホールインワンできんかもしれんわ。これうまかったね。これはすごいすごいって感じ。すごい。で、俺はもう2ターンしかないからな。ここちょっと強い数字当てないとまずいな。ワープを使う価値はどうか。あんまワープ使ってみんなキノコで、キノコでなんとか引くしかないよな。これキノコで7出ればいいかな。スターまで11か。6以上出さなあかんか。これほんま運命のサイコロやな。6以上出ろ。あー、1足りなかった。終わった。1足らず。マジか。この1が響くな。次のワープもう一回チャンスあったもんな、6やったら。まずいことになったな。届かない。いや、まずいな、これやられたな。さあ、これはさすがに取るよな。6番、611とかやったらね、危ないですけど。666までいく。4、これもう一回買い物されたらまずいのな。でも買い物できないか、それやと。なんでスペシャルのサイコロ与えるねん。俺ケーキやったやろうが。いいな。さあ、これでルイージがもう突き抜けてまうぞ。買い物ギリギリできない圏内やね。ここ買い物されたらまずかったもんな。さあ、あとはまあボーナスで勝つか。でもこれヨータイムさんが罠に引っかかったらもう負け確になっちゃうからな。ヨータイムさんがサイコロ頑張ってくれ。ルイージに食われんなよ。ルイージだ。ルイージこうキノコ切るよな。ここもう一回買い物されてワープされたら負けるぞ。やばい、小さな数字出て。あー、買い物もう一回や。これもう流れで勝ってるわ。もう全然無視さんやこれ。ワープロック買われるわ。で、ヨータイムさんと変わってもう一回スター買うみたいな。あ、まあでもあれか、あのクリボーの抽選でコイン取られるもんな。さすがにもう一回は無理やんな。あ、無理やな。ここでコイン10枚取られるのでかい。ワープ買っても結局意味ないから。さあ、どうする。トリプルサイコルで走ろうっていう感じだね。で、これでコインがゼロになるから、ルイージャーは暴走止まりやね。さあ、フラワーくじ。あるだけでいいぞと。8枚持ってかれて、上ルートか下ルートか。まあ、下ルート行った方がいいんかな。下ルート行った方がヨッシーの罠があるから。下ルート行ってくれ。そうやね、こっち行った方が、ルイージがヨッシーの罠にかかって3になる可能性あるもんね、スターが。それはヨータイムさん喜ぶよな。ただ、トリプルサイコロあるからね。ダブルサイコロもゲッティング。さあ、ヨッシー、ここ絶対にあかんぞ、あの、あれだけは。やばい。やったんじゃないこれ。やったやったやった、やりよった、やりよった。一番やつはいかんこと指定化した。大仕事をやってのけました。終わった。
大仕事、特大大仕事やってのけたな、ほんまに。ドスンパズルか。いや、これ面白いやつじゃん。行こうや。どんどん下ろしてた方がいいねんな、これ。これ連鎖にした方がいいから。高く積んで、ほい。どっかで打ちたいな。いや、連鎖で打てと。ちょ、ラグラグ。待って。なんか、発火点緑来い。来た。ちょ、置かれへん、置かれへん。自動で置かれてるって。待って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 。自動で置かれてる、俺。待って待って、なんで、え？俺一番左やんな。なんか動かされへん。いけ。なんか、おい、あれ俺コントローラー、あ、俺マリオじゃないんやったっけ。あ、動いた動いた動いた、なんでや、あ、なんでやったんや、全然なんか反応せんと思ったら動いたわ。これやばいぞ、圧縮してどうすん。圧縮しても連鎖ならんのかい。これで連鎖いける、よし、連鎖連鎖で、緑発火したい、緑発火、緑来い、けえへんけえへん、やばい、緑来た、よし緑来た、撃て、来た、よし、緑来ました、これ結構すごいぞ、いけ、撃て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 、あ、誰か当たった、あ、じゃあ脱力逆に、いやー終わった終わった、持ってかれた。全然なんか動かされへんかったけど、なんか知らんけど。さあこれで俺のターンか。俺がワープが使えないので、そのまま生マスやね。ワープ使わずにサイコロで何番やろ、まあ何番でもいいんかな、まあ、ハプニングマス座りたかったっていう感じか。一応でも座れなさそうやね。さあこれで3枚にしといたら、まあボーナスボーナスで一応逆転あるね、コインもあるから。ありがとう、ありがとう、ありがとう。あー、まあヘッポコマスやな。ハプニングボーナス欲しかったんけどな。さあデイジー、呪いサイコロを、まあ、誰かにかけた方がいいよと、まあ、ヨータイムさんにかけんちゃうか、まあ、意味ないんかでもそんなしても使った方がいいよな。アイテムボーナスとかもあるから、マリオに使うとかでもいいし、よしにいたか。さあこれでヨータイムさんがスターが取れないという形やもんね。でサイコロから一応なんか出目次第ではチャンスマスあるけど、どうだ、7じゃチャンスマスいかんか。さあフラワーくじに参加していって、これはどっち行こうがあんま運命は変わらんかな。もうさあ結果どうなるか。フラワー下ルート VS とかあるかな。あ、ヘッポコナムマスですね。さあルイージタイム、ここでトリプルサイコロでスカタンすれば、あ、ヨータイムさんにスター帰ってくる可能性あるよ。これトリプルサイコロ232とかやったらもう232じゃ逆に足りひんか。ええー、感じに使わへん、あ、逆に抑えたか、抑えた、そっち、逆に抑えるか、やばい、レッドボーナス並ばれたんじゃない。あ、今のでレッドボーナス並ばれたら痛いかも。レッドボーナス来た瞬間負けやもんな。やべえ、これもうコインボーナス、ミニゲームボーナスで勝つしかないな。やべえ、ラストミニゲーム、いや今のレッドが響くぞ。これつなぎデンジャラス、これくるくる回すというゲームね。おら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 、まあ、結構いい勝負やな。あ、負けた。さあ、あとはボーナスの発表やな。ミニゲームボーナス、コインボーナスとか、うん、まあその辺ですかね。ハプニングはルイージやからな、これ。まずミニゲームボーナスから入ろうか。挨拶代わりに。ランニングボーナスありがとうございます。これ俺やわ。かなり自信あり。おっしゃ、マリオさん、オッケー、つないだ。ミニゲームボーナス来い。ミニゲームボーナス行こうか。コインボーナス、ミニゲームボーナス。なんびりボーナーを、じゃあ絶対俺じゃねえじゃねえか。逆行ったらあかんのよ。ランニングの逆のボーナス行ったら、それもうボーナスじゃないのと一緒やから。逆を行くな。
マジか。いやーいや、うまかったな、これは。持ってかれた。いや、おめでとう、これは。素晴らしかった、ルイージさん。強かったもんな、もう。ユーはスーパースターです。素晴らしかったですよ、ほんとに。改めて、ルイージさん、続いてマリオさんです。勝利目前のところ、惜しくも2位。ミニゲームで情報を買っていました。ミニゲームすらさ、誰にも言いませんね。喉がやられました。苦労も多い中、買い物上手呼ばせてくださいやって。よかったですね、ヨウタイムさん、呼ばせてください言うてるんで。買い物上手です、お前。6421でしたね。詳細見ていきましょう。ボーナス、コインボーナス俺、ミニゲームボーナス俺、買い物ボーナスが、あ、買い物ボーナスやったらルイージ以外やったんや。アイテムボーナスがデイジー、ランニングが俺、レッド、あ、レッド俺首位取ってたんや。あ、じゃあレッドでよかったんか。くー、ハプニングはルイージやんな。わー、割と筋あったな、これ結構な。ということで、まあ、いい勝負でしたね、ほんまに。ありがとうございました、面白かったです。